本日はですね、カナルクルザホテルヨーロッパ便をご乗船いただき誠にありがとうございます。当船ですけど、一旦ですね、こちらヨーロッパの目の前のハウステボスの中心地展望台車タワーシティ桟橋の方に実はですね、契約をいたします。11時30分ですね、出港になります。タワー始発で11時半の方で、ホテル大倉にお帰りのお客様をご案内させていただいておりますので、そのためにですね、タワーシの方で一度停泊をいたします。